はい、こんにちは。英語ブロックのリゾートあつしです。動画を見ていただきありがとうございます。本編の前に少しだけ英語ブロックについて説明させてください。主なコンテンツが英単語、ダントツ英文法、仕上げレッスンになっています。今回説明していくのがこの仕上げレッスンですね。いろいろなコンテンツがあります。その他に英単語すべて合わせて1134語、ダントツ英文法というのは100講座あります。こちらは中学生で習う英文法についてすべて説明しています。動画の方全部ありますので、ぜひ使ってください。無料で使えます。おすすめがクロスワードパズルになります。こちらについては他の動画でも解説しているので、そちらをぜひ見ていただきたいと思います。パスワードチャレンジっていうのもあるので、楽しみながら取り組めると思います。英語ブロックっていうふうに検索してもらうとホームページが2つあります。まず英語ブロック .net っていうのが主に英文法と動画が中心、英語ブロック .com っていうのが主に英単語とテキストが中心になります。どちらからでも行ったり来たりはできるので大丈夫です。今回は英語ブロック .com の方のトップページから進めていきたいと思います。今見てもらっているのが英語ブロック .com の方のトップページになります。はい、では不規則動詞の過去形過去分詞形の15ずつ8枚目最後のプリントについて説明していきたいと思います。まず、トップページのこちらですね、プリント教材というところをクリックします。はい、で次のページずーっと下の方までスクロールして、ここですね、不規則動詞変化表の過去形&過去分詞形のところをクリックします。はい、そうすると、40語ずつと15語ずつっていうのが出てきます。こちらは復習で使いたいと思いますので、今回こちらですね、15語ずつの、方をクリックして、でずっと下の方の説明プリント8ですね、こちらの方をクリックします。はい、で今回勉強する15語がこちらです。これが画像ですね。で印刷したい時にはこちらの PDF ファイルを開くっていうところをクリックしてもらうと、このようなページが出てきます。今下の方にこうプリンターのマークですね、印刷のマークがあるんですけども、こちらとかあとは画面上でミニクリックすると印刷とかっていうのが出てくると思うので、そちらからぜひ印刷してみてください。はい、では今回この画像を、加工しているものがあるので、そちらを使って説明していきたいと思います。はい、現在形、過去形、過去分詞形ですね、この順番で読みながら覚えていきたいと思います。はい、ではいきます。71番ですね、ちょっと大きくします。はい、ごめんなさい、71、はい、ちょっとごめんなさいね、これぐらいで。はい、じゃあ行きましょう。71番ですね、 Think, Sunk, Sunk、 Think, Sunk, Sunk、 まずこの Sunk は後への間のってことですね、 Sunk で、こちらのさはあっていう短い音、あ、さっていうのが入って Sunk、 Sunk、 Sunk ですね。ちょっと難しいですけどね、 Think, Sunk, SunkSink, sunk, sunk のように変わります。はい、72番ですね、 Hit, hit, hit、 Hit, hit, hit、 全部同じ形で発音も同じです。はい、73番、 Mean, meant, meant、 Mean, meant, meant、 この、meant も過去形のところで説明したんですけど、発音がまず注意で、で同じですね、こちらも meant っていうふうに読みます。mean, meant, meant。 はい、74番、 read, let, let、 read, let, let。 はい、75番、 blow, blue, blown、 blow, blue, blown、 この blow に n がついたのが過去分詞です。はい、76番ですね、まずこちらからいきますね、 shine, shown, shown、
社員、社運、社運。でこちらはあの規則動詞のように ED をこう後ろにつけただけの過去形の過去形と過去分詞形ですね。社員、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 社員ですね。はい、まあそれほどよく出てくる単語ではないんですけど、ぜひ覚えてください。はい、77番ですね。レッド、レッド、レッドです。レッド、レッド、レッド。このレッドはあのレッツ何々のレッドなんです、レッドなんですけども、形は全部同じです。はい、78番。レイ、レイド、レイド、レイ、レイド、レイドですね。これはあのレイアウトなどのレイっていう単語で、横にするっていう意味があります。で、紛らわしいのが79番ですね。今度はライっていう単語で、嘘をつくとか横たわるっていうので、で、まあ、横たわるなので横になるってことです。自分で横になる。ちょっとごめんなさい、78番見ますね。78番は横にする、横にするです。79番は横たわるです。横たわる、ちょっと難しいですけどね。まあ、あの高校生レベルの話なので、まだ中学生の人はこれからでいいんですけど、まあ、いずれ覚えなくてはいけないものになります。はい、ライ、レイ、レインですね。ライ、レイ、レイン。はい、で最後ですね、80番。シュート、ショット、ショットですね。シュート、ショット、ショット、シュート、ショット、ショット。はい、ということでこれで80番までになります。ではですね、ちょっと確認テストで一応こう分かったやつと分かってないやつ区別する意味でもちょっと見ていきたいと思います。ではまず75番までですね、見てもらってどうでしょうか。全部同じ形のもあるんですけど、全部形が違うのもありますね。で今度下の5つですね、最後の5つ。はい、76から80番まで、特にこの78、79ですね、ここはもう徐々にでいいんで、最初はそんなにこう固く考えないで少しずつ覚えてもらえればいいと思います。ちょっとじゃあ78、79のとこですね、少しこう拡大して比べてみたいと思うんですけど、このような形ですね。78番がレイ、レイド、レイドですね。レイ、レイド、レイド。79番の方がライ、レイ、レイド。ここ一緒なんですよね。このレイとこのレイですね。はい、まあだんだんと覚えましょう。はい、でこれで80番まで、説明終わったので、この45ずつの2枚目ですね、こちらのページで45ずつっていうこのプリントの、2枚目ですね、41番から80番まで、こちらのプリントが復習用に使えます。でこちらの動画もあるので、ぜひこの後続けて見てもらえればいいと思います。はい、今回の動画は以上です。ありがとうございました。